近くで家の取り壊し工事やってるので音がガンガン入っちゃいそうなんだけど、まあ入っていいんだけど、お今も聞こえた。そう、これ今日3回目の弾き語りなんだけど、最近有名人が次々死んでいって、でも有名人たくさんいるし、昔からかなり普通にたくさん死んでいってると思うんだけど、たくさん死んでいるなと俺が思うのは、自分が年を取ったからで、自分を知っている有名人が自分の年齢と同じように年取ってきているから、死んだこ、ん要するに例えば、60、70いってる人が死んでも、10代、20代の人はほとんど関心ないだろうし、まあせいぜいさくらももこ50代で死んじゃうと有名であるし、漫画家っていうことで若い子にも有名だけど、もうそこそこの年齢いっちゃって、そろそろお呼びが来てるような人が、まあ順番に死んでいっても若い子たちはへえみたいな感じ。例えば俺の、例えば小学生時代からの有名人って思い出すと、例えば赤城の子守歌とかそういうの歌ってた庄司太郎とか、村田秀夫、南春夫、春日八郎、みんないつ死んだのか分かんないけど、もう自分が物心つくと歌謡曲の大御所としてそういう人たちがいて、俳優の世界では伴淳三郎とか、みんなそれぞれ順番に年取って死んでいくわけで、そして俺の10代の頃のまあアイドルスターだったみたいなので言えば、坂本九とか橋幸夫とか船木和夫とか、そういう人たちがもう70過ぎてますよね。80近くなってて、まだ元気で橋幸夫も船木和夫もいるんだけど、まあ、そこまでいかないうちに、例えば西城秀樹はこの間死んでしまったけど、あのくらい、派手で目立ってたスターで、まだ還暦とはいえまだ死ぬのは早いっていうのが、そう病気のせいで少し寿命より早く行ってしまったっていうと、相当インパクトがあって若い人にも目立つんだけど、だから例えばね、今吉田拓郎72ぐらいなんだけど、吉田拓郎かつて青春の歌でさ、僕たちは大人より時間が多い、僕たちがあと大人があと30年生きるなら、僕たちはあと50年生きるだろう、ああこれが青春って歌ってたんだけど、という20代でそれを歌ってた吉田拓郎が今72だから、もし25であれ歌ってたとしたら、僕たちはあと50年生きるだろうっていう青春の吉田拓郎は50年経つと75だよね。あと3年で吉田拓郎は歌の通りに死んでしまっても不思議ではないよね。っていうぐらいに順番にこの世去っていくわけだけども、拓郎が例えば今死ぬと、72や75で死ぬと、俺たち拓郎を好きだった世代、フォーク世代は相当ショックを受けると思うんだけど、時代が終わったなみたいな思うんだけど、今の10代20代吉田拓郎何それみたいな感じで、そんなじいさんどっかで聞いたことはあるなみたいな、旅の宿、結婚しようよ、楽よ、聞いたかなどうかなみたいな感じで、そういう世代にとってはどうでもいい存在だよね。そういう感じで、例えば俺にとってプレスリーが死んだっていうことも大したあれなかったし、ジョン・レノンが死んでもそれほどのビッグにもしなかったし、そんな感じで、まあ自分のその関心度にもよるかな。だから何が言いたいかというと、まあ癌とかで
寿命より早く死んでしまうのは悲しいんだけど、みんな大体70過ぎて80になって死んでいくのがまあ普通といえば普通で、取り立てて最近有名人がたくさん死ぬなというほどのことではなくって、まあがんで死んじゃうのはあれなんだけど、要するにそう思うのは自分が年取ったという証拠だなと思って。でそうね、何を言いたい何を言いたいんだろう、うん、何も言いたくないんだなあ、そうそう、そういう、あと高齢化社会という日本だから、そういう就活とか死に方、余生の生き方みたいな、そうハウツー本みたいな本屋の店頭にはもう、例えば佐藤愛子、90過ぎてる現役作家が、おばあさん作家が90歳何がめでたいだとか、そういうような本いくつも出して、五木寛之は100歳人生の生き方みたいな、うん、老いてどのように人生を終えるか、みたいな就活本的なエッセイが山ほど出ていて、どうも自分も年のせいかそういうのつい立ち読みしちゃうんだけど、五木も編集、そのエッセイの後期で言ってたけど、そういうよう、そういうような本がいっぱい本屋に並んでても、みんなそれぞれの人の考え方、それぞれの感じ方で好きなように書いてるわけだから、これが正しい、人生の終わり方、晩年の生き方なんていうものが決まってるわけじゃなく、好きなように生きればいいというような感じで佐藤愛子の本のタイトルなんかも、好きなようにやればいいみたいな、もう放り投げた本のタイトルになっていくくらいだから、自分の人生を最後どのように生きてどのように終わるべきかみたいなことを考えても意味ないと言っちゃ意味ないんだよね、っていうような感じで、まあ俺もけせらせら、どうにかなるさ、なるようになるさみたいな、明日は明日の風が吹く、ただ要するに今日、お気楽に楽しく過ごしていければいいんじゃないか的な、もうそういう感じで生きてますね。まあ、よくぞここまで、生きてこれたみたいな感じで、あとは、そうね、なるべく 楽に生きたいなと、みんな誰しもそういうふうに思うんだろうけど、楽にぽっくり生きたい問題ありますよね今日まで、そして明日から、吉田拓郎の私は今日まで生きてみました。時には誰かの力を借りて、時には誰かにしがみついて、私は今日まで生きてみました。そして今私は思っています。明日からもこうして生きていくだろうと。私は今日まで生きてみました。時には誰かを嘲笑って、時には誰かに脅かされて、私は今日まで生きてみました。そして今私は思っています。明日からもこうして生きていくだろうと。私は今日まで生きてみました。時には誰かに裏切られて、時には誰かと手を取り合って、私は今日まで生きてみました。そして今私は思っています。明日からもこうして生きていくだろうと。私には私の生き方がある。それはおそらく自分というものを知るところから始まるものでしょう。今、知るところから始まるものでしょう。滑舌悪いけれど、それにしたってどこでどう変わってしまうか。そうです、わからないまま生きてゆく。
明日からのそんな私です。私は今日まで生きてみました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 。そして今私は思っています。明日からもこうして生きていくだろうと。今日まで、そして明日から、吉田拓郎でした、今日はここら辺にしとこうかな雨も降ってきた、強く降ってきたな、また頻繁にこういう独り言と歌を上げていこうかな。そして漫画も最近1日1個くらい書きたいな、1ページか2ページ書きたいなっていう、また熱意も戻ってきたので。そう、あの、なんだっけな、漫画を簡単に書けるソフトアプリ、アイビースペインとか、あれの使い方が少し今馴染んできたので、割とあれだと早く書けるのでバケツ塗りが楽で、まあ塗り絵みたいになっちゃって簡単なんだけど、バケツ塗りができるので、吹き出しの中の文字もパパッとできるので、ああいうふうにね、簡単に書けるアプリがあると俺は楽に書きたいんで、とにかく歌も動画も漫画もとにかくね、簡単に楽にささっとできることがもう好きなので、もう根気のあるものはいいっていう感じ、もうさよならっていう感じで、だって人生の残り時間少ないから、あんまり一つのことに熱中して全精力つぎ込んで疲れ果てるようなことはしたくない、遊びでも何でも。簡単にささっとやって、その割には白の子プロジェクトに時間を割きすぎてるのがちょっと反省しちゃうとこなんだけどじゃあまた適当に漫画を描いて動画で歌ったり喋ったりしようかな。今日はこの3つでおしまい。